自分らしく自由に暮らしたくて会社を辞めて1年と9ヶ月が経ちました。はい、どうも、石原です。僕の仕事は朝からまずラジオの収録を行った後、動画のスクリプトや動画の撮影なんかのデスクワークを自由にこなします。途中、すずめの戸締まりの芹沢の短編小説を読破。お昼は焼きそばを食い、速攻で寝てしまうのです。起床後すぐにデスクワーク開始。仕事の後は GR86 を走らせてサウナに来ました。毎週サウナルーティンでデトックスしてます。帰宅後にトマトスープとヨーグルトを流し込み、子供たちのお菓子作りを眺めながら本日は試合終了。今日も自由でした。